いつもご視聴いただき誠にありがとうございます。釣りって学べるです。今回のテーマはヒラメを解説していきます。ヒラメはその美味しさと高級魚としても有名な魚です。ルアー釣りや餌釣り両方の対象魚としても人気があります。今回はヒラメ釣りの入門編としてヒラメの生態と釣りの概要について解説いたします。この授業を受けることによってヒラメ釣りを始めるにあたり、釣る力の基本を身につけることができます。最後に、ルアーフィッシングだけでなく、餌釣りの堤防泳がせ釣りのポイント10選も紹介いたします。最後までよろしくお願いいたします。いつものように結論から見ていきましょう。全国で釣れる、一年中釣れる、流れと地形に変化、釣り方紹介。結論3つと補足について解説していきます。全国で釣れるについて解説していきます。分類はカレイ目、ヒラメ科、ヒラメ属。特徴は口が大きく鋭い歯が並びます。日中は海底の砂に潜って顔だけを出して体を海底と同じ色に変化させてじっとしています。ヒラメは日本各地の沿岸に生息し、水深20メートルから200メートル前後のサデイ底を好みます。大きさは、メスはオスより成長が早く、5歳になる頃には、メスは68センチメートル、オスは52センチメートルになります。最大で1メートルほどにもなり、およそ3年で成熟します。寿命は12歳前後になります。小さなサイズはソゲと呼ばれ、具体的に何センチメートル未満という決まりはないようですが、資源保護の観点からリリースすることが推奨されています。卵から孵化した仔魚は一般的な魚と同じように目が両側についています。体長1センチメートルくらいになると右目が左へ移動し始め、海底に降りて体の左側を上にして砂底に横たわるようになります。一年中釣れるについて解説いたします。ヒラメは岸からでもほぼ一年中狙えることができます。春から初夏にかけて繁殖期となります。ヒラメの適水温は12度から25度で、春と秋がベストシーズンになります。夏は水温が上昇している時間帯は厳しいため、水温が低下している朝マツメが釣れる可能性があります。冬は多くのヒラメが沖の深場に移動していきます。特にヒラメ釣りのベストシーズンは秋になります。餌となる小魚がたくさん岸際に集まってくる時期にもなり、ルアーへの反応もとても良くなります。初めてヒラメのルアーフィッシングにチャレンジされる方は秋がいいかもしれません。1メートルを超す座布団クラスは冬が狙い目です。体が大きくて体力があるため、水温が下がっても深場に落ちることなく餌を取ることができます。流れと地形に変化について解説していきます。ヒラメを岸から狙う主な釣り場は、サーフや堤防からの釣りが中心になります。釣り場の底質が砂や泥であって、流れや地形に変化があり、小魚の回遊がある場所、プランクトンが溜まる場所であれば可能性があります。代表的な流れと地形の変化を挙げると、次の4つが挙げられます。離岸流、駆け上がり、呼ぶ、下降。離岸流とは、潮が沖に向かって流れているところを言います。岸に向かってくる波は、沖の砂を運んできます。離岸流のように、沖に向かっていく流れは、岸にある砂を沖に運んでいきます。そのため、波が向かってくる場所は、砂が溜まり、水深が浅く、離岸流があるところは、砂が沖に運ばれるため、水深が深くなります。流れがあり、水深が深いところには、ヒラメが餌としている小魚が集まりやすいため、ヒラメがいる可能性があります。離岸流の見つけ方は、波がほとんど起きていないところがポイントです。沖から打ち寄せる波が離岸流で打ち消されて波がなくなってしまうためです。駆け上がりとは、海底の砂が急激に深くなった状態のところを言います。潮の流れが複雑になり、海底に流れのよれが発生するため、プランクトンが集まりやすく、そのプランクトンを求めて小魚が集まるため、ヒラメもいる可能性があります。
駆け上がりの見つけ方は、波が周囲よりも少し高くなっているところがポイントです。沖からの波が駆け上がりにぶつかると高くなります。呼ぶとは、海底の砂が複雑な潮の流れによってできたことを言います。海底の地形の変化が少ないサーフの場合でも、呼ぶは必ずあります。小さな変化になりますが、潮の流れに変化が出る場所になりますので、キスなどの魚が溜まりやすい場所になるため、ヒラメがいる可能性があります。呼ぶの見つけ方は、波が一部だけ高くなっていたり、波が上がるまでの時間が遅いところがポイントになります。海底に呼ぶを作る複雑な流れがあると、波に変化が起こります。河口とは、河川が海へ流れ込んでいる場所を言います。川からたくさんのプランクトンを含んだ水が流れ込んでくるため、ヒラメだけでなく多くの魚が集まってきます。河口の見つけ方は、地図や衛星写真で確認して、海につながっている河川がポイントです。河川の大きさには関係なく、大雨しか流れない河川も狙い目です。その他では、波消しブロックなどの障害物周りもヒラメ釣りのポイントになってきます。ヒラメは強い日差しを嫌うので、マズメジが狙い目です。最後に、ヒラメを岸から狙う2つの釣り方を補足いたします。ルアーフィッシングは次のようなタックルがベースとなります。ロッド、フラットフィッシュ用やシーバスロッドなどの10フィート前後。リール、中型スピニングリール4000番前後。ライン、PE0.8 号から 1.5 号。リーダー、フロロカーボン20ポンドから30ポンド。ルアー、フローティングミノー、シンキングミノー、バイブレーション、メタルジグ、ジグタンなど、いろいろなルアーをローテーションして狙っていきましょう。餌釣り、堤防からの泳がせは次のようなタックルがベースとなります。竿、磯竿3号から4号、長さ4メートルから5メートル程度の20号から30号の重りに対応したもの。リール、中型スピニングリール4000番前後。道糸、ナイロン4号から6号。PE の場合は2号から3号。サルカン、三つ股サルカン。ハリス、フロロカーボン3号から5号。長さ1メートル程度。針、ヒラメ針。ステイト、フロロカーボン2号から3号。長さ1メートル程度。重り20号から30号。餌、生きたアジ10センチメートルから15センチメートル程度。サビキ釣りなどで現地で調達します。堤防泳がせ釣りのポイント10選。1、生き餌は狙うポイントに軽くキャストしましょう。2、置き竿で当たりを待ちましょう。3、リールのドラグは緩めにしておきます。4、当たりがあっても合わせないようにします。5、ヒラメ40秒ぐらい待つ意味として使われている言葉です。6、少しずつ餌を捕食するのを待ちます。7、餌をすべて飲み込むと移動します。8、ここで合わせを入れます。9、道糸を緩めないように同じ速度で巻いていきます。10、バレやすいため無理せずタモ網ですくいましょう。今回のまとめです。全国で釣れるについて、ヒラメは海底の砂に潜って顔だけを出して体を海底と同じ色に変化させてじっとしています。分布は日本各地の沿岸に生息し、水深20メートルから200メートル前後のサデイ底を好みます。大きさはメスはオスより成長が早く、メスは5歳で68センチメートルになり、オスは5歳で52センチメートルになります。最大で1メートルほどにもなります。およそ3年で成熟し、寿命は12歳前後になります。一年中釣れるについて、ヒラメは岸からでもほぼ一年中狙えることができます。春から初夏にかけて繁殖期となります。適水温は12度から25度で、春と秋がベストシーズンになります。夏は水温が低下している朝マズメが釣れる可能性があります。冬は多くのヒラメが沖の深場に移動していきます。特にヒラメ釣りのベストシーズンは秋になります。初めてヒラメのルアーフィッシングにチャレンジされる方は秋がいいかもしれません。流れと地形の変化について
ヒラメを岸から狙う主な釣り場は、サーフや堤防からの釣りが中心になります。代表的な流れと地形の変化を挙げると、次の4つが挙げられます。離岸流とは、潮が沖に向かって流れているところを言います。波がほとんど起きていないところがポイントです。駆け上がりとは、海底の砂が急激に深くなった状態のところを言います。波が周囲よりも少し高くなっているところがポイントです。呼ぶとは、海底の砂が複雑な潮の流れによってできたことを言います。波が上がるまでの時間が遅いところがポイントになります。河口とは、河川が流れ込んでいる場所を言います。海につながっている河川がポイントです。その他では、波消しブロックなどの障害物周りもポイントになってきます。ヒラメは強い日差しを嫌うので、マズメジが狙い目です。今回の動画は、釣りって学べるの教科書にて復習することもできます。この動画や当チャンネルの説明欄にリンクを貼っております。動画と合わせて釣りの学びにご活用ください。今回の授業は以上となります。ヒラメの授業がヒラメを釣る力の手助けに少しでもなれれば幸いです。釣りって学べるは、今よりも一歩幸せにをテーマに5つの力を身につける授業を配信しております。釣り具や釣り場を選ぶ力、潮や天候を読む力、状況に合わせて変える力、魚を釣る力、釣った魚をさばく力。今日が人生で一番楽しい日です。釣りは参考になることはあっても答えはありません。自分の頭で考えて行動して改善していくことが釣りの上達や楽しさに結びつくと思います。これからも釣りを学んで幸せな道を歩んでいきましょう。最後までご視聴ありがとうございました。釣りって学べる。